してほしいのはこれに常に力を入れ続ける。打ち時も常に力が入ってください。これはセーブと全く一緒で、セーブの時もパワーポジション取った時にここに力が入ってるかどうかで失速が変わる。力抜けてる状態でグッと押すと力が出る。そこを意識してやってください。で、2つ目は濡れてるもんな。いや、振り返るやつとか。右か左をコールします。右、どこでも投げていいです。で、3つ目は、もうフリー完全フリー。で、クロス使っていいから、